はい、ということでやってまいりましたファンファーレファクトリーです。何どうしたの、どうしたの、黙っちゃって。何でも飴も飴ね、これもらったのちょっとお客さんから。そうなの、美味しいよ食い方、うん、食い方がやばいです。食い方やばいか、いろいろやばいですね。やばいか、うん、放送できない、ええ、放送されてまさにこんな感じでしょ。中止で、うまいこと言っちゃった俺今、うまいこと言っちゃった、うまいこと言っちゃった。あー、中止でからの、中止でからの、はいはいはい、ね、本当にね、すごいグロテスクなものを見せてしまいましたけどね。ね、CD は中止でっていう、そうね、そう本当は後ろ閉まっちゃってるから、閉まっちゃって開いてる店で撮れって話なんで閉まってるところだ、ダメだ、何の宣伝にもない、何の宣伝にもない , 笑い方どうにかしろね。ということでね、ファンファーレファクトリー、中止でっていうね、変な歌を出してるんですね、はい、どういう歌ですかこれは。あ、これはね、うん、希望と愛が詰まった歌でございます。なんで嘘つくの、なんで嘘つくの希望も愛もないでしょ。だから中止でだよ。中止で、中止で、ここに書いてある通りですね。なんて世の中のありとあらゆる困ったことを全て中止で、もうダメじゃん、全部中止じゃん、全部中止ということでね、ちょっと頭おかしくなりたい方はね、これちょっとね、お買い求めいただけたらなと。はい、置いとくだけでもいいです。そうですね、これ結構あのインテリアとかね。そうそうそう、でもこのシャッターに貼っとけばいいんじゃない。合う、合うよ、すごいね、すごい合うと思う。白と赤、白と赤、うん、ね、これ何の話だろうね、わかんない、うん、ということでね、町田ミュージックパークに、本日もね、歌わせていただいたわけなんですけどね。ありがとうございます。ありがとうございます、本当にね、これもうね、今日結構盛り上がってましたね。そうですね、あのね、すごいね、盛り上がってきてね、はい、ね、そこにドトールもできましたからね。そうですね、嬉しい限りですね、嬉しいか、ね、ということでね、もう本当に、毎週、毎週毎週じゃないわ、第2、第4? ん木曜日にね、たまに歌ってますんでね、あのね、ぜひね、適当だぜひ本当に、足を運んでいただいてね、無料ですからね、無料です。こうやってね、みんなの歌を聴いてね、ここ町田をね、盛り上げていきたいなと。結構いいとこいっぱいあるんですよ、ですね、ドン・キホーテとかありますから、うん、本当にね、あれドンで止めたから、知ってた、知ってたということでね、本当に今日はね、ありがとうございます。以上、ファンファーレファクトリーでした。